じゃあ11位ぐらいになったんで、もういけるでしょう。ここに来るまでにすでにね、3人、もう討伐してしまったわけなんですけど、尊い犠牲も減ったくれもなく、ただの犠牲やからな。これさ、もうこの時点でアウトだよな、いろんな意味で。じゃあ、砂漠だね。ここは砂漠だから、ここの精霊を倒しに行くわけだ。よし、じゃあ砂漠進みます。お毒毒サソリ。やばい、状態状使ってくるやつだ。まあ一応、全状態状回復する薬。何の間違いか8個買ってしまってるんで、毒の攻撃されてもいいんだけどさ。うん。ああ、よけたよけたよけた。まあ毒されてもまあ回復はできるけど。さあ、祠だね。ここで祠があるわけだ。ボスだね。どんなボスだ？まあ、炎の精霊って言っとったけど。はい。誰かいるようだ。いや、僕は、炎の精霊、ホティアだよって、こんな風になることがあるなんてね。君は何しに来たの？あ、そう。魔王城に行くために僕たち精霊を倒しに回ってるんだ。それが何を意味するのか知ってるの？え、もはやどうでもいい？まあいいか。もはやどうでもいいことだし、相手になってあげる。いや、ちょ、顔いや、ドットの使用上、急に可愛いんやけど。めっちゃ可愛いな。ちょっと顔が可愛い。これ水とかめっちゃ効くんじゃねえか？なんか弱点判定とか作ってそうだよね。あ、いろいろとバフ覚えてんな、こうしてみると。ねえ、バフ魔法が覚えてる、意外と。じゃあ、まず、ニキティースして、うん。ニキティースしてからの2回攻撃どんぐらいいくかちょっと見てみたいな。はい。強い！強いぞ！ただ、消耗が激しすぎるかも。まあ、普通の、ちょっと何、何ニキティースアミーナで。あー、だいぶ硬くなるね。こんな硬くなるんだ。こんな硬くなるんだね。魔法力を上げるのも、一旦？あ、一旦なんだ。なるほどね。だから基本的に貯める系統か、このあたりは。じゃあ今のうちに、これも試してみたいな。たださ。あ、やっぱ弱点判定なんかな。多分めっちゃダメージ出る。244出る。水の魔法はさすがに出るな。桁なし鳴き声！強い！まあ、ここは素直に HP を1000回復する薬があるんで、これ使いましょう。素直に回復しつつ、戦っていけば負けることはないからな。そんな、なんか難易度高くないからね。あ、倒しちゃったね。倒しちゃったね。もう倒しちゃったねえだよ、俺からすりゃ。はい。あ。ああ、僕は死ぬのか。ああ、残念だ。でもな。これもしょうがないよな。こんなの目に見えてた展開だしさ。北の海に封じ込められた。大好きな子は心配だよ。あの子ってば、悲しみまみに凍っちゃったんだ。ネロパゴスちゃんに会ったらよろしく言っておいてね。なんか、良いように解釈すれば、ただ魔王を倒しに行くだけなんだよ。四天王を倒して、こっちからすれば。でも絶対に違うよ。そんな簡単な話じゃないよ、これは。さあ、倒しましたよ。道を開けてもらいましょうか。お！炎の精霊を倒してきたんですか。それはそれは素晴らしい。もう安心して、西の大陸へ向かいますね。西の大陸にはあと2つの精霊と、我らが目安魔王女があるのですよ。敵も強くなってくるので、買い加えても買ってってくださいよ。新しい大陸に足を踏み入れば、なんだかワクワクしませんか？しない。あ、そうですか。まあ、ともかく、なんか買ってってくださいよ。実際問題話す、この主人公は話さない一人称視点だからね。このゲームって。だからこの人が、すべての鍵握ってるって言っても過言じゃねえんだよな。情報。まずは雷なんだね。西の大陸には西南に位置する山並みに、その他から佇んでるでしょうよ、と。はい。そろそろ私の店にある魔術を買っていきませんか？一冊でも移動中に使用すれば、あ、もう買ってあります。さっき使いました。それこそ。すいません。さっき使いました。
あーでもなんか増えとる。増えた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 増えてしまった。あ、でもあれか。え、あれ？俺何覚えてるっけ？ちょっと待ってね。ちょっと待ちな。イグニスとタラサを覚えてんだよ、自分は。で、あ、そうだね。このラードとギラッタが増えてんだ。わかったわかった。もう買ってやるよ。はてさて、新しい大陸に来たということは新しい雑魚という。まあ、確かに踏み入れるのは僕もワクワクするタイプだね。で、踏み入れて、あの、キメラにつつかれたり、鎧の生地に突進されたりするのが、まあ、落ち葉やないですね。あー、何？あれ？道塞いでないの？道塞いでないの？どうしたの？この北東に憎き魔王子があるのですよ。見えない壁に阻まれて通れないのです。それは、魔王子ごと封印されてるから。精霊四天王を倒さないと通れないのです。でも、倒すべき精霊なんてあと二つじゃないですか。あなたも強くなってきましたし、これからも案外進んじゃうかもですね。北の森を越えれば、あ、雪と氷の景色が見られますよ。その果てに氷の精霊ネネパコフスがいます。でも、この北の森はちょっと待ってくださいな。まずは南に向かいましょうよ。そして、雷の精霊、ケラウロスを倒すのです。何事も順序が大切じゃないですか。いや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 。魔術とお約束しておきますよって安くしてないんだろ。てか、もう買ったわ。あなた非常に無口ですよね、じゃねえんだわね、君もよ。一人称してんじゃないの？え、そういうキャラなの？どっち？こういう攻略情報も言ってくれるんだね。物理攻撃に強い分、魔法攻撃にめっぽう弱い。だからさっきみたいに炎の精霊に水を当てるとかのことができればいいってことだね。なるほどね。あ、ほんとだ。見えない壁。まあよくあるね。僕もね、RPG 作る触れた身ではあるんでね。こういう見えない壁を設置するのはお手の物っちゃお手の物なんですけど。ほんとだ、見えない壁がある。おー、ちょっと待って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 。あー、侵入蛇が出現、大丈夫かい？多分大丈夫大丈夫。あの、この人ね、優しいからね、多分大丈夫。あー、大丈夫大丈夫。よかったよかった。死ぬことはねえな。よかったよかった。魔王の一角がここにはみ出してくるかと思ったわ。ああ。この先は危険な気がするって言われるんだ。なるほどね。もう自分で、もういい、もうそもそもダメって言われるのね。まあ戻れないとこまで来てしまったんでね。街も気になりますよ。行きましょうや。街、誰がいるんですか。基本的にはもう無害な人ばっかなんだよね。人畜無害というか。だから、村の強い子供に、いや、強い子供ってなんやねん。強い子供ってなんやねん。じゃあ何や、お前攻撃してくんか。見たるやないか。あ、攻撃してきた、ついに。いよいよ来ちゃったか、強い子供。確かに強いわ、んで。しかも、ちゃんと強えしよう。あ、しかも、本当に強いぞ。待って、本当にバーサーカーレベルで強いぞ。もう、やけくそじゃん、お前。もう焼き臭い。うわぁ、経験値が。はてさて、なんだかんだでですね。まあ、雷の祠、やってきました。雷っぽい気配が全くしませんけど、まあね、無人発電所のね、某サンダーさんもね、ほとりに佇んでたんで、まあ多分同じ原理なんでしょう。雷の精霊。ほい。他の国に誰かいるようだ。おう、うん。人間がどうしてこんな子に。いや、お前は。人間にしては嫌な感じがする。この奇妙な感じ、久しぶりだな。しかもかなりの恐ろしい力を背負っておると見た。うん。これは精霊四天王としてもお前を止めた方がいいだろうな。うわぁ、ケラウロス。ケンタウロスだよね。ケンタウロスとなんか被ってない。なんか頭に蛇みたいな履いてるけどな。確かに魔王城のなんか四天王と見たら一番お前魔王城らしいっぽいわ。なんか魔王の使いっぽいわ、お前。でも、危険な気がするって言ってるから、人間なのかどうかわかんなくなってるよ、もう。多分なんだけど、雑魚的で実はね、何回か試してたんですけど、雷は多分土です。そうだね。雷に対して土がね、弱点ですね。はじめちょっとね、どっちか、炎か土かどっちかの二択だなって思ったんですけど、土がね、弱点属性取れてますね。300はやばいねんで。確かにその、承認に言ってた通りなんだよ。あっさり勝てますって多分こういうことだとは思うわ、確かに。
だから物理攻撃は通らないから、もうこのまま多分攻めれば勝てると思います。まあ、バフとかかけてもよかったんだけど、あ、終わった。終わっちゃった。ぐ、お前、強い。まさか他の精霊を倒してきたのか。大地の一条もすでにこの世にはいない。あ、そうだよ。一番先に倒されちゃったもん。は、は。精霊も無力なものだな。人間一人に殺されるとは。地獄に落ちるがいい、エグリマティアス。これが私の、今際の言葉だ。地獄に落ちるがいいって言われてんだよ。エグリマティアスっていうのがもう何が、あれだよ。ゼルダの伝説に夢を見る島みたいになってるぞ、今お前。自分が出るため、この世界から出るためとか、そういうための行動が全ての生物の存在を脅かしてるぞ、今お前。そんな気がする。倒してきたよ。まあそうやね、倒してはきたよ。おお、さすがです。さすがあなた様です。あの雷の精霊を倒してしまうとは、残る精霊も一つじゃないですか。魔王城へもあと一歩同然ですね。まずは、この北の森林を抜けてください。そうすれば雪景色が一面広がることでしょう。あ、でも私、寒いとこ苦手なんで、あの先に私はいないことを承知してくださいな。そうだね。あ、だって行くとこないもんね、他には。だから、あれでしょ？君、向こう行っても、何人も配置はできないからね。こうして景色を眺めても暇なものでね、あなたも俺助言をするのが楽しいのですよ。逆に言えば弱点属性を教えてるってのもなんかちょっと怖いけどね、君は。さて、じゃあ森の方行くか。オーガがいっぱいいるって話だったけどね。一応この森自体に。ちょっと見てみたいな。オーガも見てみたいな。この森の。はい。山賊オーガがすげえ。すげえマッスルポーズ取ってるやんがいか。すげえな、マッスルポーズとってんもんな。これでもかというほど俺は強い。ちょっとあ、強いわ。うん、ごめん。強いね。なるほどね。おお、円弧殺しの白い雪の儀式があるな。町とかないのかな。ね、町あったらちょっともうね、戻れないとこまで来てしまってるんで。まあ町あったらちょっと訪れる気ではいますけど。あ、これあれか、山か。ちょっと円弧殺しなんだけど、すげえ。すっげえ、ああ、ありましたね。もうありましたねって言ってんじゃねえかよ、俺も。わかったわかった。じゃあ行きます。ほい。じゃあ、誰かが現れました。町の強い女性とかかな。ほい。雪の町の旦那が出現。もういよいよ臨戦態勢じゃねえかよ。いよいよ臨戦態勢整えてんじゃねえかよ。じゃあまあ、雪ということは？あ、やっぱりそうだな。もう臨戦態勢整えてんねんな、いよいよ。いよいよまあ、そりゃまあ、ああ、ごめん。やっぱり戻れねえとこまで来ちまったな。うわ、1500ゴールドだもん。うわ、あ、な、滑るとかじゃないんだ。よかったよかった。氷の床だから滑るかと思ったけど、そういうわけじゃないんだね。じゃあ、この雪の祠に、なにこれ？あ、森か。単純に。うわー、なるほどね。一面の雪景色っていうのはこういうことか。氷の狼魚が出現。なん、どういうこと？魚と狼合体してもうてるでな。これさ、炎も効くし、雷も効くってこと？ラード。あ、多分ね、どっちも効くんじゃないかな。炎と、そうだね、どっちも効く。これが多分ボスに対しての弱点になるってことか。わかりやすいね、雑魚でも同じだからね。あ、もう祠ありましたね。じゃあ、祠あったんで、じゃあ行きますか。ね、炎の精霊が好きだったって言っている。まあ、雪の精霊です。最後の精霊ですけど、一応、四天王の一人とは言うことも言いますけど。はい。寒い寒い寒いですわ。この土地のせいかしら。それとも、私をここに封じ込めた人間どものせい。私の体も心も凍ってしまいましたの。はあ、憎いわ、人間。そんな憎い人間が今、目の前にいるのね。なら、お前もこの悲しみに効率で絶命すればいい。氷の精霊ネロバコス。雪女やん。パッと見すげえ雪女やがな。ああ。まあ、とりあえず、ラードで麻痺させるか、なんか攻撃が強いって言っとったから、防御上げようか、先に。
なんか攻撃的って言っとったからな。あ、すげえ連続攻撃してくるわ。ちゃんと。で、収穫率の麻痺が効くっていうのも聞いたんで、ね、ここは5。効かねえ効かねえこともあんのか。状態異常。成功率上がるけど、上がらないこともあるってわけね。いやー、確かに攻撃的だわ、めっちゃ。まあでも死ぬことはねえな。防御バフをちゃんとかけていけば大丈夫だと思うけど。あ、やばいな。それやばいな。再びかけて、自分で防御上げて。確かに連続攻撃やばいね、これ。え、止まると思うんだよね、多分。多分ね、止まってくれると思うんだよ。止まらねえな。全然止まる気ねえじゃねえか、お前。ネログマス全然止まんない。間違ってるか、それか。沈黙でも、沈黙にしたところで。いや、麻痺が効くと思ってたんだけど、そういうわけじゃなさそうだな、君。ちゃんと防御上げて、挑まないとやばいね、これは。ここまで効かないとは。すごい連続攻撃言ってくる。もう MP がす、それからさ、連続攻撃ってもしかして沈黙で終わるとかない？でも、魔法だから変わんないか、そこは。正直、これ、だってもうそのための技だと思ってんだけど。2回でダメだったよ。3回目の正直。あ、そうだね、まひった多分そうだ。合ってる。多分そうだわ。あ、早っいやいやいや、あまり意味がない、これじゃ。もう動けるようになってんじゃねえかよ。意味ないじゃん、これじゃ。早、もう麻痺終わったの？早いね。一旦で終わっちゃったね。一旦で麻痺終えてしまったよ、あいつ。一番多分今までのせいの中で強敵だよな。だって単純明快だもん。二回攻撃をしてくるっていうのは単純に強いからね、それイコール。イコール強いだからな。二回攻撃イコール強いだよ。一番アイテム使ってるもんね。なんだったら。やばい、ちょっと待って、やばいやばい、ちょっと待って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 、ちょっと落ち着こう。普通にやばいだろこいつは。強いだろ。なかなかハード。ずっと連続攻撃してるもんな、よくよく見たら。やっば、強い強い強い。今までのようにはいかねえな。あと割とタフだね。多分弱点属性これで合ってると思うんだけどな。多分、ラードで合ってると思うんだけど、ダメージ的には。麻痺させた！これはでかい！ここの麻痺はでかい！このうちに、どうしよう、回復しちゃおうか。早いな、でも動けるようになったが早いからさ、あんまり意味ないな。もう動けるようになっちゃってるもんね。一旦で麻痺が終わっちゃうんだよな。まあ、そうでもないと強すぎるか？いや、タフだねー、君も。めっちゃタフだな。あー、終わった。いや、タフだったわ。うん。すんげーことなってるけど、経験値とかが。あー、ポティア？あなただったら私の氷を溶かしてくれるのかしら。ええー、わかってる。あなたはもうこの世にいない。私も今すぐそちらに向かいますわ。これで魔王の封印が解ける。世界も終わりを告げる。でも私たち四天王を犠牲に保ってた世界なんて滅んで正解ですわ。さようなら愚かな人間ども、ざまあみろ。精霊を犠牲に保つ世界、これってさ、世界的にも危ないよね、確かに。精霊って基本的になんかさ、治水化風、まあ今回治水化風じゃないけど、うん。それがいなくなったら逆にどうなんのって話だからな。まあでもどうなんだろう、なんとも言えないな。悪い精霊のパターンもあるからな。倒してきましたよ、あなたの思惑通り。あ、今言うか、それ。そういえば、あの精霊してんのはもともと人間だったそうですよ。人間が
人間のために魔力の特別にし、4人の人間を封じ込めたのです。恐ろしいですよね。人間の思考と行動って、自分たち多数のために少数を容赦なく犠牲にするのですから。それで四天王は封印され、あまりにも長い時が経ち、悲しみと苦しみと憎しみで心身ともに人間を守るになっちゃったのでしょう。まあそういう考え方もあるけどね。自分たちが人間だったってことも忘れちゃったかもしれませんね。まあそんな話はどうでもいいんですけど、いや良くないよ。めっちゃ大事だわ。レベル18以上に再現するんですよ。魔王なんて倒しちゃいますよ。言い方よ。あなたへの安泰もすぐさまに、魔王を殺して魔王城乗っちゃっちゃいましょう。ウェッヘッヘッヘッ。魔王、スコタディ、私の悲願。悲願？魔王、スコタディって言うんだね。悲願？この証人に何かあるんだよ、多分。多分もしかしてこいつ魔王の側近とかじゃねえかなと思うんだけどな、ちょっとだけ。こいつが魔王の側近だったって話もあるからな。この人間自体、これね、エゴマーティアス？なんだってけ？エゴマーティアス合ってるっけ？もうそういう使いかもしんないからね。